に聴きたいジャニーズ夏ソングランキングです。夏の定番ソングに高校野球のテーマソングなどジャニーズの様々な夏歌が大集合しました。それでは早速見ていきましょう。第10位、夏の王様、キンキキッズ。イントロのおえおえがインパクト大なドラマサマー・スノーの主題歌。シングルの通常版ジャケットはこの曲のイメージで作られています。ちょっぴりレゲエチックなアレンジです。この夏は何か始まるぞという初夏というイメージかな。全体的にすっごく垢抜けた感じで、夏の爽やかな太陽光線も感じます。朝聞くと、一日が楽な気持ちでいられるような歌です。ダスト工芸の強しサンフェイクは、今回は低めのトーンなんですが、それがちょっぴり大人っぽくてかっこよい。第9位、思い玉、関ジャニ8。熱闘甲子園のテーマソングであり、2014ABC 夏の高校野球応援ソングです。テレビで、関ジャニ8の皆さんが披露している録画を拝見しました。メンバーのトランペット演奏は、気合の入り方が発展途上でしたが、かえってその後が緊張して、一生懸命さが伝わりグッとくるものがありました。再度意味を知るに従い、心を高揚させて、つながる大切さ自信を示したものと解釈しました。スポーツを通して、今、辛くても強い気持ちで未来をつかもうとする、若さが弾けるいい曲です。これは、関ジャニ8自身に対する応援歌でもあります。第8位、罪と夏、関ジャニ8。関ジャニ8らしさ 100% の夏を彩る、ギラギラでアッパーなロックチューンで、イベントツアー、関ジャニ8リサイタル、真夏の俺らは罪なやつに先駆けて、夏を満喫できる一曲です。サマービーチと、青い空に、白い雲を想像させる夏らしい歌です。第7位、青空ペダル、嵐。片思いしているあなたに聞いてほしい。大人気アニメの実写化で、嵐の桜井翔も出演する、高田正宏監督映画、蜂蜜とクローバーエンディングテーマソング。全員が、誰かに片思いをしている若い男女の甘酸っぱく、優しく、切ないラブストーリー同様の、爽やか青春ポップチューンです。伸びやかなコーラスとエレキ&アコースティックギターの響きが爽やかな青春ソングです。スティールギターの音色が青空に浮かぶ雲をイメージしているように満ち溢れ、青春の光と影を淡い色彩で描いているようですね。第6位、サマームード13、山下智久。フジテレビ系ドラマサマームードの主題歌で、真心ブラザーズの夏の名曲サマームードを2013年バージョンとして大胆にカバーしたものです。アレンジャーとして、真心によるサマームードのセルフカバー、エンドレス、サマームードを手掛けた直角と岡本 S が参加し、オリジナルのテイストは残しつつも、胸キュンで、キラキラ、感満載のサマーソングに進化していると言います。第5位、サマー、スプラッシュ、嵐。2010年の夏に発売されたアルバム、僕の見ている風景に収録された夏ソング。夏のライブでも盛り上がる、嵐の隠れた名曲でもあります。長年、CM キャラクターを務める JAL の CM ソングとしても使われました。ライブの定番曲で、おう、イエーなど陽気な歌詞、夏らしいアップテンポでノリノリなメロディ、これでステージが熱くならないはずがないです。ライブでは、桜井翔さんのサマー、スプラッシュの掛け声で、大量の水が放射されたりと演出も工夫されています。ド派手で華やか、かつみんなで盛り上がれる演出も盛りだくさん。キラキラの夏を堪能する、楽しそうな歌詞で、曲調も、相まって気分が上がること間違いなしでしょう。サビ部分は、掛け声の畳みかける盛り上がりが魅力です。夏といえば、海、海からイメージされる砂浜を駆け抜けて、水しぶきを浴びる夏。ハイテンションな気持ちを抑えきれない、ワクワク感が伝わってきます。夏をエンジョイしていて羨ましいと思いきや、楽しいばかりとは限らない展開が後半に散りばめられています。サマー、スプラッシュのシナリオ展開は、明るい曲で終わらないからこそ、楽曲を魅力的にしているのかもしれませんね。第4位、恋を知らない君へ、ニュース。2016年の夏に発売された夏の本格ラブバラード。メンバーの加藤シゲアキさん出演ドラマ、時をかける少女のエンディングテーマにも起用され、ドラマにもマッチした泣ける夏曲としてランクイン。
ひと夏の究極に、切ない恋を歌ったラブバラードです。夏が儚い情景と、クリアで切ないメンバーの歌声が交差する、新たなる挑戦のシングルですね。第3位、ジェットコースターロマンス、キンキキッズ。作詞、松本隆さん。作曲、山下達夫さんという安定のタッグで生み出された夏ソング。夏の恋愛模様をジェットコースターに例えた歌詞が独創的で、海に行くと聴きたくなる、歌いたくなる一曲ですよね。発売は1998年、もう20年以上も前の曲だとは驚き、急に加速したり急降下する恋愛をジェットコースターで表現した作品です。楽しさとドキドキ感が伝わる軽快ラブソングですね。第2位、フラワー、キンキキッズ。合唱曲としても人気のフラワーは、全ての人を包み込むような愛のある応援ソング。温かい歌詞に励まされた経験のある人も多いのではないでしょうか。発売は1999年、 KinKiKids が出演していたラブラブ愛してるで歌っていたのが懐かしい。カラオケでも人気の楽曲ですね。頑張っている全ての人たちへの応援ソング。こんなに頑張ってる君がいる、叶わない夢はないんだという歌詞。夢は全て叶うと言っているわけじゃないけれど、頑張らなきゃどんな夢も叶いはしない、そう言っているように聞こえます。時代を超えて、世代を超えて、輝きを失わない曲なのではないかなと、発売当時からは何年も経った今聞いてみて改めて思います。現実逃避ではなくて、現実を見つめた上で逃げない、こんなに頑張ってる僕もいる、一緒に夢を叶えよう、家族ができた時に一緒に聴きたいなと思えるような素晴らしい一曲です。第1位、夏颯、嵐。1位は2018年発売の夏颯。 ABC 夏の高校野球応援ソングとして制作された楽曲で、高校野球ファンにとっても思い出深い一曲。作詞作曲を手掛けたのはゆずの北川裕二さん。2018FNS 歌謡祭では、嵐かけるゆずの貴重なコラボも披露されました。夏らしく、嵐らしい夏の名曲がナンバーワンとなりました。甲子園大会にとても合ってる良い曲だなぁと思います。爽やかでちょっと切ない、嵐の歌声がぴったり合っています。大野くんと相葉くんのソロいいですね。特に負けた方のチームへの慈しみを感じます。夏の甲子園にぴったりの爽やかで軽快に駆け抜けていくアップテンポ、まっすぐな歌声も球児たちにふさわしいナンバーです。雲の彼方まで舞い上がって、そのままフェードアウトしてしまいそうなシャウト。嵐の歌には二度と戻れないひと夏の思い出に色合いを出せる力があると思います。以上、ジャニーズ夏ソングランキングでした。最後までご視聴ありがとうございます。